今回使ったブロンドチョコレートのことについて少しお話しします。ブロンドチョコレートは以前第4のチョコと言われておりました。しかしルビーチョコが発売されると、ルビーチョコの方が第4のチョコレートとして注目を集めました。一説にはブロンドチョコ発売当初、海外で使われたフレーズが大きく広まってしまったそうです。ブロンドチョコが自らを第4のチョコとして大々的には言ってなかったために、このようなことが起こったと思われます。甘すぎず上品で香ばしいビスケットの風味、少しキャラメルっぽさも感じます。とても美味しいクーベルチュールチョコレートでした。